俳優の杉浦太陽が16日に自身のアメブロを更新。妻でタレントの辻喜美が8日に出産した三男、幸い空、コアくんの困り顔を公開した。この日杉浦は、あっという間に1週間が過ぎ、生後8日目。日に日に、いろんな表情が出てきて、これは、困り顔と幸いくんの写真を公開。どんな表情をしても、親は、可愛いって思いますと明かした。また、1ヶ月も経てば、また全然違うんだろうな。それまでの過程も楽しみですと、嬉しそうに綴り、ブログを締めくくった。